皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ情勢。一部戦況において変化が見られます。アメリカがウクライナに供与した兵器について、北部ハルキウ州における戦いにおいては、ロシア領土の攻撃に使っても良いというような制限の一部緩和が行われました。侵略されているウクライナが反撃するときに制限をかけるというのは私から見ればそもそもおかしいとは思うのですが、少なくとも供与を受けているウクライナとしてはそれを受け入れざるを得ません。非常に不条理な一面もあるわけですが、少なくともこれまでは使えなかったものが使えることによる変化というものが起きています。まず最初にロシア軍の方にはこれまで攻撃されないという思い込みがすでにありました。そのためにあったのが、ロシア軍がずらずらと列をなして移動するといったことも行われていました。味方部隊に対する補給では大量の物資などが必要ですから、それらをいくつかのトラックなどに分けていくよりも、もう必要なものを全部積んで一度にお届けした方が基本的には補給効率としては良いです。ところがそれはあくまでも安全に運べるならばそれでも良いのだけれども、攻撃されることを考えればそれぞれの補給トラックなどは別々のルートやもしくは時間をずらすなど様々な工夫を凝らす必要があります。しかしこれまでのロシア軍はロシア領内での移動であればウクライナ軍は攻撃してこないだろうという思い込みがあったために一つの塊になって移動していたのです。ところがウクライナ軍からの攻撃が入りました。戦闘車両と最後尾の車両に対する攻撃が行われた後、物資などは焼け落ち、そして残る車両類などは点でバラバラに逃げ散るといった行動が見られました。攻撃に用いられたのはドローンだったのですが、今後はロシア領内の移動にウクライナ軍が砲撃を加えるといった場面なども増えることでしょう。そしてアメリカから供与された兵器が早速使用された例も報告されています。ロシア軍のハルキウ州近傍には対空兵器 S300、S400 があります。このうち S400 は純粋に対空兵器として活動しているのですが、一方の S300 は本来対空兵器ではありながら地上攻撃に用いられています。ソ連時代に大量に作られた S300 なのですが、現在の戦場においてはウクライナ空軍の飛行物体は基本的には数が少ないですから持て余し気味です。そのため飛行物体を狙うための対空ミサイルを地上攻撃用に転用しているのです。これまでハルキウ州に対しては S300 による対地攻撃が繰り返されてきました。しかしもともと地上攻撃用のミサイルではありませんから、その狙いは非常に大雑把で、どこか軍事施設をピンポイントで狙うような能力はありません。そのためハルキウ州の民間人攻撃に多用されてきたのです。今回アメリカが供与された兵器を使っても良いとしたことにより、ウクライナ軍はハイマースによる攻撃で S300 を撃破するといった光景が見られました。この北部ハルキウ州の戦いにおいては、アメリカから供与された兵器によるロシア領攻撃が許可されたというのもありますし、またウクライナに対する軍事支援物資なども前線に届き始めていることにより、少しずつロシア軍に対する圧力を強化することができています。そのため一部地域においてはウクライナ軍が反撃し、ロシア軍を押し戻している地域も発生しているそうです。こうした軍需物資が前線に届き始めましたよという報道については、東部戦線においても同様の報告が少しずつ出始めています。ロシア軍は現在でもなお東部戦線における攻勢に出ているわけですが、しかしその迎撃戦闘の映像報告には、これまで非常に数が少なくなっていた、まず砲撃による迎撃戦闘の数が増えており、これに伴うロシア軍の被害も続出しています。支援物資はこれからまだまだやってくるところですから、今後もロシア軍に対する継続的な大ダメージを与える期間というのがある程度続くと思われます。一方においてロシア本国においては予備役兵士が前線に送り出されてしまい、それら兵士たちの帰還を願う妻たちが国に対して夫たちを返してくださいと活動していました。ところがこうした活動をしている女性たちに対してロシア政府は外国のスパイであるというような認定を行って、活動そのものを
封じ込めようとしています。かつてソ連時代においてアフガニスタン侵略などを行った際には、兵士たちの妻たちによる反戦運動といったものが非常に拡大し、ソ連内部における戦争遂行にかなり悪影響を与えたと言われています。今回もロシアによるウクライナ侵略の長期化に伴って多くの人々が前線へと駆り出されているわけですから、これらの人々の家族といったものは当然のように早く帰ってきてほしいと願っています。少なくとも国に協力して予備役で動員されたような人たちなのですから、これらの人たちが外国のスパイだというのは本来であればありえないでしょう。しかし、そのような無理な理由付けをしてでも、これらの人たちの反戦活動を封じ込めようというのですから、かなり神経質な動きだと言えます。そして、戦争が続くことにより、ロシアを食い物にしている国があります。それが中国です。中国からも一報が入りました。それは、ロシアに対して天然ガスを中国に売る場合においては、その価格はロシア本国と同等のものにせよというような交渉が行われているそうです。これは、もともと産出しているロシアの方が石油や天然ガスは安いわけですから、それらの価格に合わせるように中国側が要求してきたというのです。現在中国経済は莫大な不良債権問題を抱えており、これが経済の足かせとなっています。非常に多くの企業に不景気の波が襲ってきているような状況ですから、経済状態としては良いとは言えません。そしてこれからもまだまだ一部の企業は良いんだけれども、全体経済としては悪いといった状態が継続する見込みです。このような時に海外から仕入れてこなければならない物資などについては、これをなるべく安く抑えたいというのが中国の考え方です。そして現在はロシアから輸入する石油や天然ガスについて、とにかくとことん買い叩こうというわけです。このようなことが可能になっている理由としては、ロシアが制裁を受けて、これまで高値で買ってきてくれたヨーロッパが手を引いたがために、販売先の国が非常に絞られるようになってしまいました。その中で最大の購入国の一つである中国が、ロシアの弱い立場というものを利用しているのです。他の国に大量に売りつけようと思って買ってくれる国がないんだったら、中国に売るしかないでしょう。それであるならば、価格の決定権はロシアではなく中国の方にあるべきだというのを指し示したわけです。現在のところこの価格交渉についてはまだ妥結してはいないようですが、しかし最も高い要求を突きつけて、そこからの交渉開始ですから、たとえ少しでも押し戻したとしても、結果的には他の国よりも大幅に安い値段での長期供給契約などが結ばれる可能性があり、ロシアの弱い立場というものを示しています。一方で日本はこうしたロシアから未だにまだまだ高い値段で天然ガスを購入しているとされています。日本の場合だとエネルギー資源を海外からの輸入に依存している関係において、ロシアからの輸入が途絶えてしまうと、それが大きな影響をもたらすと言われています。だからこそ、購入をやめられないんだという話をしているわけですが、しかし、侵略者が利益を確保できないようにするためにも、日本は積極的にエネルギー資源の開発を進めて少しでもロシアから購入する分を減らすべきでしょう。それは日本近海での資源探索を進めるといったことなども視野に入れるべきでしょう。九州の西方にはある程度のエネルギー資源が眠っているのではないかといった話は昔からありますし、また日本近海で資源が得られないというのであれば、別に他の国からの資源輸入を増やしてどこかの国に対する依存度を下げるといったことも手段の一つです。南米大陸の沖合においては、未だに石油や天然ガスの開発余地があるとされていますし、OPEC の生産調整などに従わない意向を持ち始めている UAE などは、もっともっと大量に石油販売を進めようとしている動きなどもありますから、世界全体で見れば供給側を増やすことによって全体の価格を押し下げるような政治的な動きといったものも加速させれば、それは日本にとって一石二鳥となります。ロシアからの調達を減らす方法としても良いですし、ロシア以外から輸入しているエネルギー資源の価格も下がれば、日本にとっても負担は軽くなります。侵略をする国にとっては非常に居心地の悪く不利益ばかり出るような動きを日本もぜひとも取ってほしいものです。というわけで今回の動画はここまで。アメリカによるウクライナへの軍事支援、砲弾類などをはじめとした物資が徐々に前線に行き渡り始め、迎撃戦闘の様子も改善傾向です。また、ハルキウ州近傍の戦いにおいては、
ハイマースによる攻撃がロシア領内へと卓越し、これまで野放しだった地対空ミサイル S300 や S400 の被害も報告され始めています。そして戦争が長引くことによってロシア領内での反戦の芽が生まれないようにプーチン大統領は予備役兵士たちの妻らが起こしている悲観の願いを、お前たちは外国のスパイだとレッテル貼りをして活動を封じ込めようとしています。そんなロシアを都合よく使っているのが中国で、戦争にまつわる様々な動きが各地で見られます。国際情勢は日々動いていますが、ぜひともこのような関連ニュースを知り、状況の変化に対する理解を深めていってください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。